はいどうもお茶です。今日もこのモッドカラーを使ってランクマンをやっていこうと思います。はい、ということで対戦相手の方見つかりました。モッドを使えばね、めちゃくちゃいろんなカラーあるんでね、そのこのカラーだけじゃなくていろんなカラーを動画にしていきたいですね。とりあえず今日はね、この前と同じカラーで、しかも同じ相手ですね。まあそれでもいい、まあいろんな名残行き戦を見せていければいいかなと思っております。頑張っていきます。まず投げていく、重ねて、ちょっとラグいですね。これ日本人じゃない臭いかもね。ちょっとね、隠す気、あ、これは美味しすぎる。この時は、あ、ちょっと待って、ミスった。あの時はね、ゲージ使わない、あ、違う、間違った。覚醒に繋がないで、ゲージを使った方が減ります。暗転中ね。暗転中というか、覚醒技の演出中は減らないので、できたら、うまい！投げ返してくる。これね、ちょっと飛び入れて、投げ潰しを混ぜていきましょう。はい、これは見てから暴れますと。はい、これ差し返せるパティーニですね。あ、うまい。しっかり画面見てる。俺も画面見てるんで、これで、あれ？ちょっと待って、ディッパーが出なかったです。あるあるです。あるあるです。あるあるなんでそんなに慌てなくて大丈夫です。これ飛び潰しも兼ねてますね。おっと、また暴走している。これはちょっと昇竜拳と。これね、これワンチャンありますよ。ということで、負けてきました。ワンチャンなかったですね。ワンチャンあるんですけどね、全然。ちょっとこれね、暴れるんでフードルやめましょう。フードルはよろしくないと。こうですね。ほらね、暴れるんでこれ。もうここでも暴れてくれるというね、美味しすぎますね。からの投げて、これはちょっと、これはまあ全然いい。ガードして。不況来たら、これね、暴走、次暴走入ると思う。まだ入んないかな。あ、暴走来ますね、暴走。あ、ギリ入んないのか。ちょっとゲージ見誤りましたね。繋がってないけど。ここで暴走入った。どうやって暴走させたんだ、それ。ちょっとあんまり、名残雪の仕様よくわかってないです。あれ、もう解けた。なんか早くね。こんな早かったっけ、ということで。なんかロックハイスラー当てて勝ちましたね。ちょっとまだブラッドゲージをね、うまく見れてないんで。てかめっちゃレベル上がりましたね。うまくブラッドゲージ見れてないんで、ちょっとまだ名残雪不足ですね。これね、5分なんで、ただこの後なんかね、上に振ってくる技で暴れ潰してくるんですよ。その時爆捨てとコパンの余命でいいのかなと僕は思ってます。現状は。関節の後は。これ、タッチャーで拾うやつじゃね？拾えなかったですね。そろそろ関節、あ、でももう来ないですね、関節。いや、ここなら来るか。ここなら関節来ますね。ガーキャン多いですね。これ関節来たら、次は爆捨てします。あ、ちょっと関節ばっか見てましたね。はい、ちゃんと対空は出します。対空出さなきゃ話にならないんで。関節来るかな？あ、ここバックして。そんな、甘くはなかったですね。そんな甘くはなかった。あ、対空もしかも出てない。これガーキャン多いのと、暴れが多いんで、ここで暴れ潰ししたけど、暴れてくれない。ここちょっと、あ、マイピーでしたね。結構タッチ系にも負け、うまいコンボ。コンボうまいですね。あそこから壁割りまで。結構いいダメージ。でも、諦めなきゃこのゲームは。昨日も言った通り、ワンチャンあるんで。これね、ほんとダメですけど、やっちゃいましょう。相手を信じた。ある意味信じた。ここバックステします。からの、あ、これはバースト打ってますね。これはね、あ、割れなかった。手だから、ちょっと安いですね。安いな、これ。殺しきりあったな。カウンターしてたんで、ちゃんと確認してれば金ゲスに繋いでね。ここでもガーキャン使うか。あ、これ拾えるか。あー、難しかった。ヒット確認。やったけど、ちょっと難かったですね。オッケー、バックステに当たってくれましたね。諦めなければ、全然ワンチャンあるゲームです。これ開幕ね、マイビー振ります。おっと、エンゲスか、開幕。飛びます。カウンターしてた。立派に繋ぎたかったですね。美味しい、これは。あ、ちょっと拾えなかったが、まあまあまあ、よろしい。前はい。あー、これね、結構良くないんですよね。今度は対空出します。あ、ちょっと待って、コパン届いてねえし、6回キャンセルしたのにできてねえし。入れ込んじゃったけど、まあ関係ないですね、ゲージあれば。これは大丈夫です。打っちゃいましょう。あ、ここもガーキャン。ガーキャン忘れちゃうな、存在を。まあ投げられても大丈夫です。落ち着いてください。
落ち着いてください。関節来たらマイピー打ちます。対空します、これは。お、ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って、おかしいおかしいおかしい。これワンチャンある、ワンチャンあるよ。はい、これ絶対バーストーツ。オッケー。ここ安直にね、ヒット確認ライドとかしちゃうとね、良くないんで、ここがね、ロマキャンルートでバー隊ですね。ライドとかしちゃうとね、暗転前に撃たれてたらね、当たってしまうので、ゲージ 50% だけ入って相手のバースト食らうことになるんで。あ、対空出なかった。俺にしては珍しいな。あ、これマイピー打ちます。タチケ打ってるんで、相手。これマイピーですね。はい、これ美味しい。今度拾う。今度ちゃんと拾う。オッケー。ちゃんと拾って、強い受け攻め。これで、ちょっと投げを匂わせつつ、なんで今ヒット確認できてなかったのかわかんないですけど、できてなかったです。これライドで終わるかな？ゲージ使って終わるかなっていう。あ、ゲージ溜まってなかったですね。ゲージ使ってたら終わってましたね。ついでに投げ潰し。ここディッパー。もう困ったらディッパーで大体勝てるんで。これガードされても、見えないためなしダストがあるんで。これはね、引っかかってくる。暴れ潰し。これうまいですよ。あれ拾えてない。あ、これ本当にうまいやつ。これ本当にうまいやつですね。あー、ちょっとダイヤクラにしたかったけど、ダイヤクラにならなかったですね。ここで単発確認をしていきたい。単発確認するときは集中しないといけないから。あ、やばい。喋りながらだとなかなか難しい。これはね、おとなしくガードしてれば終わる。これ、暴れる。オッケー。あ、撃ってくれてましたね。あ、ちょっとどこ行くね案件ですね、これ。ちょっと6杯で単発確認。あ、これはカウンターしてたんで簡単ですね。このライドの色マジでかっこいいですね。PS 版にも欲しかったな。はい、ということで、またちょっと名残雪戦になってしまったんですけどね。以上、今日の動画になります。ご視聴ありがとうございました。